是脱岗，哎呀，胖婆娘呀，虽然那人小嘛是脱岗。我讲对付胖婆们是内行，不信几百们试试跳呀，叫你胖婆们滚下床。哎呀，胖婆娘呀，叫你胖婆们滚下床。
バナナと言ったらどうか。強引ですが決めました。君や彼女を元気づけたくてバナナは生えてる。アイアンボールマン。片焼きで物理のお勉強いたしましょう。試験力点作用点、試験力点作用点。なんなのその試験力点作用点、インチキや。試験力点作用点、試験力点作用点。片焼きブリッツ出た。あれ、お尻がもぞもぞする。もぞもぞした時なんだ。僕うんち、トイレに行く。よーし、うんちも頑張ってみよう。うんち出る出る、うんぱっぱ、うんぱっぱ、うんぱうんぱ、うんちうんぱっぱ。うんち出た。やったね、しまじろう。お尻を拭いて。うんちくん、バイバイ。あー、すっきりした。お父さん、僕トイレでうんちできたね。うん、すごいぞ。今日からしまじろうもパンパンパンツマンだ。パンツって気持ちいい。パンパンパンツマン。君も一緒にパンツマンになろう。トイレトイレトイレ。はい、ボタン押してっと。おしっこ